ホロライブのなんか海外の方かなの間でくしゃみ選手権みたいなやつが開催されてるんだって。年間で一番くしゃみしたそのヘキシブオブザイヤーじゃないけどランキング形式で発表してる動画があって、美獣はねそこのね今トップランカーで、コメント欄であまりにもくしゃみした後に助かる助かるってすごいリスナーさんが多分言ってくれるから、だからこの前なんか美獣がタクシー乗ってる時に運転手さんがくしゃみしたらしいんだけど、それに対して助かるって反射で言っちゃったんだってブレスユーみたいなノリじゃないからねみたいな、なんかVTuber 文化だからみたいな、助からねえよみたいな